Bonjour, konnichiwa. ガジェット大好きフランス人のダビです。よろしくお願いします。動画クリエイターですので、動画編集に強いパソコンが欲しかったんです。そのためにいろいろ調べてみました。たくさんいろんなパソコンがありますからね、いろいろ迷ってたんですけど、動画編集っていうと MacBook ですかね。そう思いつくかもしれないんですけど、僕は、MacBook を選びませんでした。動画編集以外にもね、時々ゲームもプレイしたいなと思ってますから、そしたら、ゲームならね、Windows がいいですよね。いろいろ調べた挙句、この ASUS のパソコン ROG Zephyrus G14 を選びました。なぜこのパソコンを選んだか、そういう話をしたいんです。買ってからだいたい2ヶ月経ってるんですので、満足点と不満点ももちろんありますので、満足点、不満点についてお話ししたいと思います。ちなみにこのステッカーは僕が貼ったんですので、これがもともとなかったんですね。では、このパソコンのスペックについてお話しします。Eclipse グレーという、カラーですが、ムーンライトホワイトというもう一つの選択肢があります。プロセッサーですね。Ryzen 9の 5900HS で、メモリ容量が 16GB です。ディスプレイが14型ですね。解像度が 2560×1440。ちなみにこのパソコンのとてもオリジナルなスペックなんですが、天板にね、LED ディスプレイがついてるんですよ。ちょっとこれについてはまた後で説明します。そしてグラフィックスの方、NVIDIA GeForce RTX3060 ですね。SSD が 1TB で、ちょっと外部ディスプレイ出力について話しますが、HDMI が1つついています。そして USB-A が2つついています。USB-C が2つついてて、ヘッドフォンのコンボジャックが1つ。電源なんですが、AC アダプターか、それか Type-C 経由で充電が可能です。かなり薄いパソコンで、19.9mm の高さですね。とても軽いパソコンで約 1.7kg ですね。ただ注意してほしいのは、これは僕の買ったパソコンのスペックなんですね。そのバージョンによってスペックがだいぶ変わりますので、ちょっと買うときにどのバージョン、どのスペックなのかちょっと気をつけてください。ちなみに説明欄にリンク貼りますので、よかったらご確認ください。正直なところを言うと、僕はこのパソコンが本当に大好きです。素晴らしいパソコンだと思います。でも完璧ってわけじゃないですから、今から、満足点3つと、不満点3つ、お話ししたいと思います。では、まずは満足点。デザインです。デザインが一番の満足点かなと思います。かっこいいパソコンは別にかっこよくなくても性能が良ければいいと思う人もいますが、僕はね、自分が持っているパソコンのデザインは結構気にしている方です。特にこのパソコンは、外で、持ち歩ける、外で運ぶとか、シェアオフィスとかで、使ったりしますので、見た目がいいのはとても大事です。このステッカーは僕が貼ったんですが、もともとのデザインもすごくかっこよかったです。ちょっとカスタマイズしたかっただけで、追加したんですが、本当に最初からとてもかっこいいパソコンだと思います。ゲーミングパソコンとして販売されてるんですけど、でもデザインが少しなんかゲーマー風になってたりいるんですけど、全体的に見るとそんなになんかゲーミングっていう感じではなくて、スタイリッシュなデザインなんですね。なんかうるさいデザインじゃないんですよ。ではもう一つの満足点なんですが、それが GPU です。この GPU は RTX3060 でしょ。新しいジェネレーションの GPU ですので、もう本当にとてもパワフルで仕事の作業が早く進むんですよ。動画編集によく使ってるんですけど、動画編集には、とてもパワフルで、短い時間で、動画が編集できます。本当にスムーズな編集ができます。そして
もちろん時間があるときはゲーミングもできますので、本当に一石二鳥だと思います。素晴らしいパソコンで、グラフィックデザインにもとても強いと思いますので、クリエイター向けだと思います。そして3つ目の満足点ですが、この LED ディスプレイなんです。そう、ただのドットじゃなくて、これは実はね、LED が入ってるんです。ちょっとご覧くださいね。そういうふうにメッセージを載せることもできますし、そして写真もね、写真とかロゴを表示することができて、なんか面白いんじゃないですか？初めてなんじゃないですか？こういう LED ディスプレイ。本当にこのパソコンのオリジナリティです。もちろんいいところばかりではありません。今から3つの不満点についてお話ししたいと思います。まずは気づいたかもしれません、動画で。でもとてもね指紋がつきやすいです。はい、キーボードの方もそうですし全体的に指紋がつきやすいです。気にしなければいいんですけどね、人の性格だと思いますけど、僕は結構ね綺麗好きなんで綺麗にしたいんですよ。そしたらこうやって定期的になんか拭きたくなるんですよ。なんかこんなかっこいいデザインなのに、指紋がつきやすいのはちょっとねもったいないな気がします。では2番目の不満点ですが、そうウェブカメラがないんですよ。ウェブカメラがないね、珍しいですよね。なんかもう今の時代はウェブカメラがないパソコンってどれも、今回は悪い意味で、あまりないと思います。だって今のコロナ禍になってからもうテレワークも増えましたし、なんかビデオコールしなきゃならないで、もちろん外付けウェブカメラを USB に挿してこうウェブカメラを外付けて使うこともできるんですけど、オールインワンで軽くてコンパクトなパソコンの意味がなくなっちゃうんですよね。ですからできるだけはなんか外付けのウェブカメラ使いたくないんですよ。僕はどうしてるかっていうと、このパソコンでもしビデオコールする場合はウェブカメラを外付けるんじゃなくて、スマホとペアリングして、なんかそういうアプリがあるんですよ。自分のスマホが、ウェブカメラになるようになんかペアリングしてワイヤレスでスマホのカメラを使ってるんです。では3つ目の、弱点なんですね。僕は YouTuber ですので、カメラで撮った映像を、パソコンに入れたいときにね、SD カードを使いたいんですよ。そう、SD スロットが残念ながらないんですよ。そう、SD スロットがないです。ですので、直接 SD カードをパソコンに差し込むことができなくて、USB から、SD スロットに、変えてくれるコネクタ、そういう、なんかアダプター、コネクタを買ったんです。そういうふうにやるとできるんですけど、でもやはり、最初からこのパソコンに、ついてほしかったんですね。ですが、結論として本当にこのパソコンは素晴らしいと思います。デザインがもう本当におしゃれで僕が大好きなデザインで、そして高性能でグラフィックボードがもう強いです。ですので本当に仕事にもそしてゲーミングにも、強いパソコンで、良かったです。ではちょっと皆さんに質問があります。教えてください。僕がこのパソコンにウェブカメラがなかったことはね、不満だと感じてますけど、皆さんは別にそこまで気にしないですか？それではよかったら、高評価、いいねボタンを押してください。チャンネルまだ登録してなければ、ぜひ登録してください。また、ガジェットに関する動画を上げていきたいと思います。それではまたね、à bientôt!